リンリンハローパラレルレニンパラレルのリントです。はい、本日は先日ねちらっとお話ししていた三将王の啓示のご紹介でございます。はい、三将王さんですね、温度がね低くないとあまりよろしくないというところで、だいたいね15度から22度の間ぐらいっていう風にね、こういろんなサイトを見てそれぐらいっていうのを見させていただいてるんですけれども、それに合わせてね、ケージを保温できるように、保温というか保冷かな、できるように作ったケージでございます。はい、それがこちら。はい、今なんか不思議なね物体ですよね。この今表面に見えているものは100均に売っている、保冷バッグ、保冷ボックスをね、ここをくり抜いて、でここに100均に売ってる、写真立てのガラスをね、ガラスだけここに流用しました。そして周りは保冷バッグのバッグって感じで、だからもうこの辺すごい手作り感満載で、ちょっとね補強するのにっていうのと、この保冷バッグをね2個並べておいているので、ここに隙間があるんですよね。なのでその隙間を埋めるのに、売ってたなんか和柄のね、招き猫のこのテープを貼って、こっちちょっと補強するのに貼って、下も補強するのに貼ってっていう状態です。はい、で横にですね、実は扇風機を、ミニ扇風機をね、パソコンとかで使うようなジャンク品のものなんですけれども、そちらをつけて、中に空気をね入れて、で上に保冷剤をね置いて、その保冷剤を風でね冷やすことによって気化熱を利用して、ケージ内の温度を下げようという、流れです。で、この後開けるんですけれども、後ろにもですね扇風機がついてて、そのファンがですね後ろ奥にね、排気するような形になってます。なので熱い空気っていうのは上にね流れていくので、その流れていった空気を奥に追い出すという形です。でね、ろ過装置もねこれつけて、中を水を動かすようにしようかなと思ったんですけど、ろ過装置壊れておりました。なので買わないとだね。ジャンク品をね郵送してもらって、なんとかっていうところで進めたんですけど、ガチのジャンクだったね。こっちの扇風機はねジャンク品だと思ってたんですけど、使えたので問題なかったんですけど、もうちょっといけると思った。で今 21.3 度ですね。ちょっと温度高いかな、もうちょっと下がってくれると本当は嬉しいかなっていうところですね。ただこの作ったケージがね、私の思惑通りに冷えてくれるのかどうかっていうのはね、何とも言えないところなんですよね。ちょっと何日かこう試運転をして、思惑通り冷えてくれることを祈りたいです。で温度計がねこういう風な形で中に入って、その温度計がここのケージのねここのところ、はい、あそこにありますねっていう感じで、温度計が設置されています。で今三将ちゃんたちは見えますね、あの上のところとか、あと下のこっち側見えるかな、見えないね、その辺に多分いると思います。あでも上に2匹いるな。はい、ちょっとねカメラで写すにはちょっと写しにくいんですけども、こう目視、自分で見る分にはね全然見えます、三将がどこにいるのか。なので保温というか保冷をしながらも中を確認できるようにね進めております。じゃ早速開けていきましょう。ここがね蓋になってて、この蓋はこういう風に感じで開くんですよね。で蓋にね温度計をつけているんでね、温度計はこういう感じで取れてしまいます。はい、で中はこんな感じ、上がね保冷剤を置けるトレーがついております。ここに、はい、保冷剤、こんな感じでね保冷剤が入るトレーがあって、今2個保冷剤入れてます。で、三将たちのケージがこんな感じ、ちょっとケージのレイアウトも変えてですね、下にちょっと余っていたサバンナモニターのね
シェフィーのお部屋の奥にとかも貼り付けしているそのタイルをね下に貼り付けしました。テープが水に弱くはないと思うから大丈夫だと思うんだけど、あんまりにもあれだったら変えるかもしれない。あれを置いて、でここにその人工芝の板の坂をつけてですね。でこのところに、はい、隠れられるシェルターのような感じですね。あとあそこに流木のオブジェクトが置いてあってって感じですね。一匹は多分あの橋の下にいるね。見えないけど。いや元気にこの子たちもね過ごしてくれているのでいい感じですね。で奥に、あそこの奥ね、ちょっとこれ抜こうか。よいしょ。はい、奥はこんな感じ。 LED のテープがあそこに仕込んであって、奥に扇風機、そしてこっちにも扇風機で、こっちはね風がこういう形で流れる。でこっちから、温度をね外に出すって感じですね。ただ私の思惑通りこれが仕事してくれるのかが謎です。もしかしたら中に扇風機をこうファンをね回すでもいいのかもしれないなって私は思ってます。どっちがいいのかちょっと何とも言えないね。内側にこれ入れる方でもいいのかもしれない。両方内側にしてみるとどういう風になるかっていうのもちょっと実験してみないと何とも分かんないですね。ただ熱い空気が中に残っちゃうとあれだなと思って、あと外の外気がね熱くなってきてたら外気の熱い空気を中にこれ取り込んじゃう形になるので、それはそれでどうなんかなと。まあ、ここがね暗礁ではあるのでいいとは思うんですけど、一応こんな感じで、あとはね外部をね温度がね冷やしたのに結局外に、ね、出ないようにしております。こんな感じでね、まあ、扇風機のところからは出るっちゃ出るんだけどね、一応これで冷やすことができます。で扇風機に関しては奥にスイッチがあって、よいしょ、奥のスイッチで止めることができるようになってます。こんな感じでね。で随時上のやつが溶けて下に落ちてますね、ポタポタと。よし、じゃあ中にしまっていこう、ケージをね。よいしょ、よっこいしょ。あ、いたね、いたね君、ここに。よいしょ、まあ、こんな感じでね中を冷やしてくれるので、冷えた空気が入ってくれれば多分ケージの中も冷えてくれるんじゃないかなというところです。ちょっと扇風機がどう役に立ってくれるかがまだわからないのと未知数なので、中に入れた方がもしかしたら空気ね良くなるかもしれないですね。で今片手ではちょっとはめれないんであれですが、これをねこういう感じで、今外気温が24度あるみたいですね。その状態で21度を保ててたっていうのであれば、まあ、割と悪くはないんじゃないかなというところでございます。こんな感じでね、この子たちのケージを日中冷やせるように進めております。で夜はねそもそもそんなに猛暑にならないんで、猛暑になったとしたらつけますけど、夜は基本的にはこのケージの扇風機は止めておくかなっていうところでございます。はい、ということでね本日はこちらの山椒魚のケージ、私がこう改造して作ったねケージの方のご紹介をさせていただきました。はい、また明日から、明日じゃないか、明後日かな、からは普通にリント2機が上がります。次はサバンナモニターのねケージの動画をね上げる予定にはなっているので、そちらを楽しみにしていただけると幸いです。またリント日記や他の動画でねまたこんな感じでご報告していきますので、ぜひともそちらも見てください。ではまた次回お会いいたしましょうということで、以上リントでした。バイバイ。
最後までご視聴ありがとうございます。チャンネル登録はこちらから、 Twitter のフォローは概要欄から、その他のおすすめ動画はこちらからよろしくお願いいたします。ということで以上、リントでした。バイバーイ。